龍虎の剣2ということで、プレイステーション版龍虎の剣天地人から龍虎の剣2とスーパー版移植龍虎の剣2、こちらの方を移植比べてみます。さあ、スーパーファミコン版はどこまで移植されてるのか、こうご期待。それでは動画スタート。まずはオープニング比較いきましょう。オープニングスタートでございます。安定のカットですね。あのプレイステーション、スーパーファミコン版ということで、オープニングでした。それではまずはカットされた部分、こちらのね操作説明、やはりねスーパーファミコン版カットされております。これはプレイステーション2版の方をね見ていただいております。ジャンプ、はい、ガード、まあね、これでこうしゃがみで C ボタン、もうこの C ボタンでね投げるのがやっぱり龍虎の剣っていう感じがしますよね。それではスタートしていきましょう。まずは処理速度いきましょう。キャラクターをね選択したところからカウントがスタートします。キャラ選ぶね画面もこんなに違うんですよ。あ、でも一応スーパーファミコン版こう円にはなってますね。それではカウントスタート。まだスタートできない。あ、したしたした。あ、やはりプレイステーション、あ、ロムもやっぱり速い。さあ、どっちが速いか、プレイステーション2の方が速かった。11秒26、はい、遅れまして、スーパーファミコン14秒68、約3秒42秒差ですね。42秒、まあ3秒4秒差ですね。思ったより差がなかったです。さすがロムカセット。それではね、次の戦闘までの処理速度、画面が暗くなったらカウンタースタートします。さあ、どちらが速い。お、速い。やはりプレステ2の分はね一括呼び込みなんでね、ほとんどロードがないんですよね。まあそんだけプレステ2のスペック高いっていうことなんですかね。さあ、来ました、イベントも来ております。スーパーファミコン版遅れております。なんてこったって。お、でも追いつけない、やっぱり追いつけないということで、プレイステーション版25秒81、約26秒ですね。さあ、遅れまして来ました、スーパーファミコン版、はい、34秒00、うわー結構かかった。11秒26秒差ということで、11秒12秒差ですね。結構ここは差が開きましたね。それではステージとキャラクターの比較いきましょう。まずは両坂崎、もう神そう、いきましょう。両坂崎ね、神そう言って噛んでしまった。さあ、馬はいる、でも動いてない。おー、吠えてる、馬吠えてる。やはり後ろのね動きがないですね。ちょっと寂しいですね、やっぱり。あ、でもメーターのあのウィンの場所とかも違う。ボコられ具合は一緒かな。ということで、次ユリ坂崎行きましょう。坂崎ね、フィットネスジム、フィットネスクラブですね、ジム。なんてこった、相手はお前か、俺に勝てる自信でもあるのかユリ、へへーん、今なら見逃してあげてもいいよお兄ちゃん、ということで行きましょう。ムキムキがいっぱい。あの器具使ってる人がいない。
逆にあれですね、あのプレセ2版はあのムキムキの人以外もいるんですが、あ、目の開け方がちょっと違う。ムキムキ以外に、まあ、次ジャック・ターナー行きましょう。さあ暴走族のリーダージャック・ターナー、相変わらずバーで戦います。あ、そうかそうか、前回はバーの中だったんですが今回はバーの外になるんですよね。さあ行きましょう。相変わらずドロップキックをしてくるジャック・ターナー。そして投げる、あ、投げれんかった。こちらの顔は一緒ですね。さあボーナスステージ行きましょう。さあまずはこちら、鍛錬の行、鍛錬の行ということで、さあタイミングを合わせて木を倒せるか。スーパーファミコン版全然ダメ、プレステーション2版あれでもダメ。リーパイロン行きましょう。お猿の仮面をかぶったおじいちゃん、ね、超異本業を、ね、思い出すようなね、こんな感じの爪がついてるこの必殺技。さあ、まあはい、ということでだいぶギャラリー減ってますね。やっぱり市場人がいねえし、スーパーファミコン版やっぱり削られてるとこは削られております。さあ次ロバート・ガルシア、ロバートでございます。ロバートんち、ロバートんち、ガルシア、ザ・ガルシアホームって書いてますよね。ネオジオ版、あの扉から人が見てるのに、あのスーパーファミコン版扉閉まってますね。ネオジオ版というかプレステ2版、ほら見てる、でも閉まってる。あ、スーパーカーにあのかかってるのは、あの、あ、一応ジャケットかタオルに見えた。スーパーファミコン版しょぼすぎて。ライトもついてなかったな、そういや車。さあ次はタクマ坂崎ということで、タクマ行きましょう。まあね、95とかのタクママジ強かったですよね。さあ行きましょう。あ、なんかそう9013かなんかでタクマ激太りしてた確か。ということでタクマ行きましょう。ちゃんと旗もなっておるけど、旗の中の文字がない、寂しい。で黒人がいない。あ、太鼓叩いてるやつが座ってる。さ、もう少し手加減して戦えばよかったということで、ボーナスゲーム、2回目のボーナスゲーム。それでは体力鍛錬の行いきましょう。さあ制限時間内に敵が現れるのを倒しましょう。スーパーファミコン版はね、1種類の敵に対してあのプレイステーション2版3種類敵は3種類以上だな、色違いも合わせたら4種類の雑魚キャラが現れます。
スーパーファミコン版失敗でございます。さあ次行きましょう。テムジン、夏の悲劇テムジン、さあどんな戦いを見せてくれるのか。まあね、モンゴル相撲だからね。出すって懐かしいな、昭和だな。出すってなんとか出すとかね。明らかにギャラリーの数減ってましたね。床もなんか土の土みたいになってたしね。ということでジョン・クローリー、グローリーじゃないよ、クローリーだよ。ということでね、この時のもうね、ジョンはね、まあ、今からイベントあるんですが軍を辞めてるんですよね。なのにこんなムキムキで袖がない、怖え。やっぱりチームに入れてもらえなかったんですかね。あー、なんかいろいろこう置いてあるものがやっぱり減ってますね。ワンちゃんはいたんですけどね、もう少し手加減をして戦えばということで、キサラギ H、 人気キャラのキサラギ H で龍子の2で登場しました。まあ残念ながらこのねガイデンでは登場しなかったんですよね。 H、 AG の負けか勝って、そしてボーナスステージいきましょう。覇王昇降拳、あれプレステ2版まさかの出ない、あれ、はい、正直焦りました。ほらこんなん出ないか、あ出だした出だしたとか思いながらね。わあ、なんかやっぱりタイミングなんだろうなーって思いましたわ。ということでミッキー・ロジャース行きましょう。さあボクシングジム、どうだ暗黒街ちゃんよって、あ暗黒街ちゃんよで、暗黒街のチャンプね。もうミッキーはね構成してボクサーをちゃんと目指しております。さあミッキー行きましょう。ミキね、何もしなかったらこうやってね、ジャンプしてくるんですよ。で、そこを投げる。まあ、まずは、ファーストインパクトはこれで OK。でも結構ね、手しかないのに長いんですよね、リーチが。投げるし、ボクサーなのに投げてくるし。なんかスーパーファミコン版のリング畳みたいだな。さあキング行きましょう。まあねキングといえばね龍子の剣ですよね。まあ今でも人気キャラのキング、ちょっと女の親しくなったじゃないかということで、なぜまあなぜ占いなのかっていうのもこうちょっと謎なんですね。行きましょうキング戦。
スーパーファミコンは脱衣 KO できました。さあキングにも勝ったところで次行きましょう。ミスタービッグ、ラスボスミスタービッグでございます。そう、あのハゲチョビン、ミスタービッグハゲてないんだぜ、剃ってるんだぜ。さあ行きましょう。あ、逆に、あ、もうあとはパターン、挑発して飛んできたところを蹴るという。さあミスタービッグ倒しました。このあとはまさかのやつが現れると言いたいところなんですが、やはりね、私の実力では無理でした。ということで今回はプレイステーション2版の龍虎の剣天地人とスーパーファミコン版龍虎の剣2、こちらの方をね比較しました。結構やっぱり削られていますね、スーパーファミコン。まあでもハードの性能のことを思ったらね、結構ねやっぱり両移植かな、そんな感じで思います。ということで今回の企画はここまで。皆様はねもう少しねエンディングお楽しみください。この後のスタッフロール、スーパーファミコン版カットされておりました。プレイステーション2版の方をお楽しみください。それではまた次回別の動画でお会いしましょう。それではバイチャー。